さすがラングリッサ。ものの剣となる。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。陛下のカリスマに我が知略が合わされる。かの者の剣となれ。たぎってきたぞ。ボーゼル様が回復すれば。かの者たちを癒したまえ。
ソニア。聞けソニア。お前がどれだけ辛い思いをしてきたか、それを思うとお前の恨みもわかる。だがあの神官イクルスがどれほど親切に俺たちを育ててくれたか忘れたというのか。イクルス様。そうだ、思い出せ、イクルスの優しさを。小さな俺たちを父親代わりに育ててくれたあのぬくもりを。寒い森の中、凍えていた私たち。差し伸べられた手のぬくもり。イクルスに拾われなければ俺もお前みたいに人間を恨んでいたかもしれねえ。確かに人は弱い。知らねえうちに他人を傷つけちまうかもしれねえ。それもこれもこんなすさんだ時代が悪いんだ。時代が、戦争が私たちからお父さんやお母さんを奪ってしまった。こんな時代は早く終わらせなくちゃいけねえ。これ以上俺たちのような奴を増やさねえために、恨むならこんな時代を作りそれを悪用しようとするボーゼルの方だ。お前だって本当は分かっているんだろ。お兄ちゃん、人々から争いが消えれば人はもっと優しくなれるのかしら。なれるさ。俺も他人は信用しねえで今まで生きてきた。だがエルウィンやヘイン、そしていろんな奴らと知り合って分かった。そうだソニア、君も俺たちと一緒にボーゼルを倒そう。そして少しでも多くの人々をこのすさんだ世界から救ってみようではないか。